そろそろ頃合いにくれぐれも。我が敵を撃て。我が敵を撃て。負けるわけにはいかん。美しさに磨きがかかっちまったね。これより敵の迎撃を頼んだわよ。おりゃ負けるわけにはいかん。おととい来やがる。これで終わりだ。エグベルト、お日様はお日様たちのだから私は荒ぶる陶器の舞い吹雪。陛下のカリスマに我が知略が合わさればその目に焼き付けな。
西川様。癒しの力がかの者に風のごとき軽さを。面白かった。やるじゃねえか。また強くなったぞ。他の者を守る盾となれ。
こまで来たか。我が敵を撃て。に耐えられるか。やるじゃねえか。力がみなぎってきたぜ。カルザス騎兵部隊、俺に耐えられるか。かの者の剣となれ。